サムネの C かわいい。これね、そう、作ろうと思って、急遽作ったんやけど、フリー素材のさ、お手手探してさ、つけたから、猫耳の手じゃなくてさ、実はちょっと手が大きい。実はね。でもバレないかなと思って。いいよね、C ってやつね。それも C ね。そう、うまい。そう、それも C ね。ここだけの話ね。そう、声のせやからほんま。